シーと他のお客様の通路を開けるため、元の位置に戻してからお降りいただきますようお伝えしますが、ご協力をお願いいたします。後までご協力をお願いいたします。一応、皆さんとしてご案内ごと電車とさせていただきますので、ご協力お願いいたします。なお、第1ターミナルにつきましては、2番の北と17番の南と止まります。ご協力をお願いください。